ってきました。ありがとうカッピ。あら、水が足りないわ。私水汲み場で汲んでくるよ。そう、じゃあお願い。はーい。カピも一緒に行く？行く。カピカピ。空気が美味しいね、カピ。もうカピったら、せっかくキャンプに来たんだから食べてばかりいないで自然を楽しまなきゃ。カピ、どうやって？例えば耳を澄ませて鳥の声を聞くとか。ピカピ、何か声聞こえた。上の方。頼むクロ、ここだクロ。下ろしてクロ、助けてクロ。大変。カピ、魔法で。カピ、ハッピーカッピーカッピー、ハッピーカッピー、出てこい、ハッピーキャンディー。いけクロ。ピカピ。お腹すいた。助かったクロ。よかったね、タクラッピ。でもどうして木の上にいたの？それはハッピー、次こそは絶対に負けない。木の上で修行してたクロ。その修行が過酷すぎてさすがの俺様も降りられなくなったんだクロ。そうに違いないクロ。大変だったんだね。ほんとかな？ほんとクロ。お腹空いてるみたいだね。よかったら一緒にご飯食べる？カピー、クロー。カピカピ。おいしいですねクロ、おいしいですねクロ。これなんて食べ物ですかクロ？カレーライスって言うんだよ。こんな美味しいものありがとうございます。このご恩は一生忘れませんクロ。まだまだあるからどんどん食べてね。はい、では喜んで。じゃあ私もいただきます。おいしい。カレーライスってとってもうまうまなんだ。いただきます。待ってクロ、食べちゃダメクロ。カピ。カッピは辛いものを食べると暴走してしまうクロ。そういうことは早く言ってよ。もうなんとかしないと。大丈夫クロ、こんなこともあろうかと。モグラマシーン、よし、落とし穴を掘るクロ。いけ。今だクロ。ハッピーをおとなしくするクロ。ピカピ。こんな罠でうまくいくわけがないクロ。しょうがないでしょ。他にいいのが思いつかないんだから。あっさり。かかったわね。さあ、水を飲ませれば元に戻るクロ。よーし。クロクロクロ、行くクロ。あ、ドーナツ。それ。カピカピ。おいしい。お腹すいた。ごめんね。パンがあるよ。はい。カピ、わーい。いただきます。それカレーパン。カピメシアの宝物。見つけるのは俺様だクロ。次回みんなで宝探し。ハッピーカッ